はい、ガジェットウェアをご覧の皆さん、こんにちは。日経デザイン編集長の丸尾です。本日はですね、日経デザイン、2014年8月号の、ちょっとご紹介をさせていただきたいと思います。8月号の特集はですね、ユーザー体験を変えるパッケージデザインと題しまして、またちょっと今新しくですね、パッケージの潮流が変わっている、そんな事例を集めてみました。今までパッケージというと、どうしてもその商品を保護するというところと、あと商品を店頭で目立つというところが重視されがちだったんですが、それが例えば消費者の手元に届いて、例えば商品を美味しくする効果があるだったり、商品を楽しく使ってもらう、そういったですね、そのユーザーの体験というものに注目して、パッケージをデザインする事例が増えてきて、またそういった点が着目されています。今回はそういった中でですね、さまざまな事例を特集で扱っています。例えばですね、これ、ホグリラというですね、ライオンの、いわゆる肩こりの薬ですね。今まで肩こりの薬というと、非常に何でしょう、例えばツンとするとか、そういうイメージがあってですね、どちらかというと男性向けの商品という、イメージがあったと思います。ただ最近はですね、ただむしろ、女性の方が、肩こりに悩む方が多いということに、最近こういったメーカー気づき始めててですね、だったらその女性が持って恥ずかしくないように、女性が使っても恥ずかしくないようにというような視点でですね、パッケージが開発されているケースがあって、でこれがその代表的なのが、ホグリラという商品です。こちらを見ていただければ分かるとですね、かなりマスカラに近いデザインで、女性はこういったものを化粧ポーチに入れるだろうということを、調査から、導き出してこうしたデザインにしています。とはいえですね、商品が効き目というところも、着目しなく、きちんと伝えなくてはいけないということで、非常に、スタイリッシュなんですけれども、実際の店頭で売るときはですね、かなりその効き目というところを意識したという、そういう2つのバランスを、デザインした、商品になります。その他、例えばですね、商品を楽しく、使ってもらうようなパッケージの例としてですね、こちら左ですね、一心堂本舗のですね、ジャパニーズフェイスパックという、商品があります。こちらの、見てお分かりだとは思うんですが、こう歌舞伎の熊取りの形をした、パックですね。で、これ自体かなりインパクトあるんですが、パッケージの方にも工夫がありましてですね、こういうふうにパッケージ、紙で包まれているんですが、そのパックの裏側、パッケージの裏側ですねに、日本語と英語でそのさまざまな歌舞伎に関する豆知識というものが書かれています。これパックをするとですね、大体その15分とか何分かとか、何もできない時間が結構増えると、できてしまうということなんですが、じゃあその間ですね、ぜひこういう豆知識を読んでも楽しんでもらいたいと、そういうような配慮があってですね、こうしたパッケージの配慮だったり、商品の面白さだったりとかで、7ヶ月間ですね、もともと年間2万個売れればいいなというふうに捉えていたところが、7ヶ月間で11万8千個売れたと、そういうヒット商品になったという事例です。その他にもですね、パッケージに体験というものを与えることでヒット商品を生んだ例というものを、日経デザイン8月号では、たくさん紹介しています。ぜひ、ご興味のある方はご覧になってみてください。